ゆうこすもてチャンネル。皆さんこんにちは、ゆうこすです。今回はちょっと最近寒すぎるということで、最近の毎日メイク、秋バージョン、秋もう冬やっていきたいと思います。最近ね、メイクがね、すっごい変わったの。ちょっと自分で言うのもなんなんですけど、ちょっともう天才かなってぐらい本当に可愛いメイクができているので、ぜひ最後まで見てくれたら嬉しいです。というわけで、私の最近の、最新の、毎日メイク、秋冬バージョンです。スタート!さあ、このカチューシャを外して、おっこら、シュート!ちょっと待って、。私、ここら辺のさ、毛が薄いんよね。さあ、やっていきましょう。まず、何ちょっと待って全部飛んだ。最近ね、あれにハマってるんですよ。もう使いすぎて柄がほぼありません。MAC のストロボクリームピンクライトです。これすごい保湿してくれるし、なんかね、若干ピンクのハイライトみたいなのが入ってて、肌がねちょっとこうキラッとして見えて可愛いんですけど、まあね、秋冬はね、肌にあんま塗りすぎちゃうと重い、結構重く感じちゃうから、ほんと薄く薄くつけていきますね。なんか今年のトレンドは赤っていうか、目元にすごい色持ってくるのがトレンドだから、もうこの辺の肌の感じはちょっとナチュラルにいきます。もう本当に少量を伸ばしていく感じかな。うん、なんかちょっとツヤっとしたの分かります。で、続いてナチュラグラス、今日日が照ってるね。ナチュラグラッセのクリームバーファンデーションの01番。あのね、もうナチュラルにいきたいので、肌のカバーしたい部分だけ、私は中央なんだけど、1、2、鼻、3、4、5。あと、ここら辺赤くなるんだよね。ここら辺かな。あと、口角。ゆうこす今リップ塗ってるでしょって思われてますよね。これね、さっきね、赤ティントを試して落としたんだけど、落ちなかったっていうやつです。こんな感じ。なんか、漢字で言う米みたいなのを書いて、手のひらでポンポンなじませていきまーす。これスポンジ使ってもいいと思う。私はもう手でなじませちゃう。スポンジ持ってこっかな。めんどくさいなぁ。めんどくさい。美容系 YouTuber が一番ちゃいけんのよなぁ。うん、で、これはもうコンシーラー代わりにも使えるから、ニキビ跡とかあったらポンポンポンポーンとしていきます。ここにこの前ちょっとできちゃったから、こんな感じでね。こめかみちょっと赤み出やすいので、こめかみにも塗っときます。はい、こんな感じでベースメイク作ったら、続きまして私の大好きなエトボスのコンシーラーの真ん中のオレンジで、最近筆で塗ってるんだよね。ナーズの筆でちょんちょんちょんと軽く。眩しい。ちょっとカーテン閉めてきます。よいしょ。ちょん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 で、ぼかします。まあ、筆の方がムラなく薄付きにね、できるっていう。で、最後指でなじましたら、OK。うん。で、パウダー。もうパウダーにいっちゃいまーす。最近ね、出たやつ。スックのスムースマットルースパウダーっていう。私なんか手がガクガクしてんだけど。大丈夫?ちょっと。なんか、これね、ちょっとピンクなパウダーなんだけど、軽くマットにしてくれるんですよね。で、今日はちょっとツヤのある目元にしていこうと思ってるから、ソフトマットなお肌にしていきまーす。でもそこまでマットにならないから可愛いですよ。うん、いい感じ。続いて眉からいきたいと思います。毛流れ整えてと。もうね、パウダーピンク系なら何でもいいと思う。マットのピンクのアイシャドウとか、アイシャドウパウダーなら何でもいいと思います。でも最近このカラーにハマってて、エチュードハウスのプレイカラーアイズミューリーロマンスっていう、このめちゃくちゃ可愛いピンクパレットのここのカラー、なんかちょっとね、ピンク紫ですみたいなカラーがあって、これで軽く眉を描いていきます。眉頭からこう本当に毛を生やす感じで、結構ね、想像以上にたっぷりピンクでね、いいですよ。今カラー眉がトレンドですからね。え、かわいい。声でか、ごめん。
そうだ、眉毛といえばさ、この前私がよくいつも通ってるネイルサロン青渋谷っていうところで眉毛をこう形作ってもらってるんですけど、ただユーコスがここ通ってますってなんか YouTube かなんかで言ったら、相当ユーコスのを見て行ってくれた人が多いみたいで、ありがとうございます。でこの前ね、たまたまこう施術してもらってたら、ユーコスさんのファンの方が多いんですよって言われて、ありがとうございますとか言ったら、隣の席の人もユーコスの見て来てくれたみたいで、もうみんな声かけてくれて嬉しかった。もう見かけたら声かけてくれて嬉しい。はデート中はダメというわけでピンク眉作ったんだけど、そっからまたプラスでこちら、これも大好き、アンプリチュードのアイブロウカラーマスカラの04版。もうね、はい、かわいいです、ありがとうございます。もうね、パープルブラウンみたいな感じですっごいかわいいので、これでちょっと眉毛に色を、さっきのピンク眉だけでもかわいいんだけど、これでしっかりと色付けと毛流れを整えていきます。これだけど、でもこう遠目で見たら眉毛強いね。今こっからですよ。もうかわいい。色すっごいかわいくない？で、ここにアイシャドウをのせるんですけど、これもまためちゃめちゃ、なんて言った？シャネールです。シャネルのオンプルプルミエールラック35番ラメプールプルでした。で、似たようなので言うとね、ビセのクリームシャドウがすごい似たのがある。ただ今どっか行った。でもあれもめっちゃ好き。これ。もうね、めっちゃ可愛くない？ラメ感とか透け感とか、すごい絶妙な赤ブラウンカラーですね。これを今みたいにここにベーってつけるんじゃなくて、手の甲にとって指でちょんちょんと広げていきます。気をつけないとね、いっぱいつきすぎちゃうから。目のこの中央にちょんと置いて、左右に広げるような感じ。これを繰り返します。結構ね、これ表面がサラサラするんですよ。だからこう、二重に溜まるとかが全くなく、ね、可愛いでしょ？やっぱさすがシャネルだよね。今日、口回らないんだけど、水飲もうかな？反対側も塗っていきます。はい、というわけでこんな感じで上下に入れてみました。結構カラーをバキッと入れてます。で、ここにまたプラスしてね、もうね、ちょっと可愛すぎて手の甲でみんなに色を見せたいんですけれども、こちら最近買ったの、ナワーズのね、確か新色だったのかな、ハードワイヤードアイシャドウの5338。もうね、ギランギランのラメ塗りまーす。はい、もう可愛いです。で、これをこの赤の上にブラウンラメをトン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 として、はい、もう最強に可愛いですというアイシャドウにね、これちょっと塗るだけでも本当にキラキラするので、上と目の下の中央だけに軽く、うん、続きまして、揺らします。まつげは上がってるのがやっぱり好み。うん、で、アイライナーが、これね、さっき買ったんだよね。キャンメイクのクリーミータッチライナーの06番。名前がね、忘れました。カシスブラウンかなんか。もうね、この辺の色とバッチリなんですよね。で、安定の描きやすさね。というわけで、目尻から塗っていきます。ほら、めっちゃ合うの。なんかね、最近メイク、これのブラウンを塗ってたんですけど、今回動画撮るしいいのないかなと思って、やっとコスメ行ったらさ、出会っちゃってさ。結構しっかりめに入れました。かわいい。やっぱこう、描くと描かないと、やっぱ全然違うくないですか？なんかここに黒持ってきちゃうと、せっかくのこの赤が、もう舞台メイクですみたいになっちゃうから、このぐらいの抜け感のあるカラーアイライナー使った方が絶対いいと思います。うん。続いてマスカラは、もう私が最近よく使っている、D-UP!ティーアップのパーフェクトエクステンションマスカラフォーカール、うん、チェリーブラウンです。これもこの辺になじませるけど、このカラーですね、もう全体的にこのトーンがもう可愛くない？なんかめっちゃ盛りたいってよりかはさらっと盛りたいっていう感じなので、これにマスカラもつけまもうとかバチバチやっちゃうと本当にそれこそ舞台っぽくなっちゃうから、チェリーブラウンをサクッと上下に塗るような感じかな。でね、次のチークがめっちゃ可愛くて早く見せたい。
日が照ってきた。暑いね。あーもうカーテン閉めてこよう。もうちょっと、アイメイクこんな感じです。天才今ちょっと唇がちょっと割れてて、笑い方がね変先にリップいきます。リップはねすごい悩んだんだよね。すごい悩んだんだけど、目元がやっぱ強いので、こちらエトボスのミネラルリッププランパーディープベイクトマロンというカラーなんですけど、これね色がまためっちゃ可愛くて、ちょっとまたこの私のパレットの上にのせていくんだけど、もうはい、はい可愛いですっていう、もう赤ブラウンなんですよね。けどグロスね薄付きなんで重くなんないって、あと唇に優しい。いやこう縦に切れ目が入ってる私の唇に優しいっていう、こっちすごいしてくれる。結構しっかりと色が出るんですよね、グロスなのに。うん、でも透け感があるよね。でチーク、こちらです。 N by Only Mineral のミネラルソリッドチークコンプリートの4番ムードというカラーです。これがね、これ塗ろうかな。このカラーのチークなの。すっごいヌーディーな、名前の通りムード感のある優しいブラウンって感じかな。この辺の色が強いんで、チークは本当に優しめにふんと洗って、てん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 。でも肌の上にのせるとすごくね血色感がね出るんですよ。わかるかな、すごいナチュラルなんだけどめちゃくちゃ可愛いんですよねこれ。うん、はい、というわけでメイクの完成でーす。ちょっとおでこまん丸、おでこが出てるのでちょっと髪の毛も修正してきます。手も洗ってきますはい、というわけでメイクの完成しました。メイクの完成しました。まあいいや、どうでしょうか。引きで見ても分かりやすいかもしれない。ちょっと前髪割れてたんで、もうそれ活かしてちょっとこんな感じにしてみました結構やっぱねこの眉毛と目がポイントかなと思います。うん、いい感じ。最近はこういうちょっとやっぱねトレンドなんで赤い系をね入れることが多くて、もしね参考になられたら。ねえ今日やばいんだけど、全然喋れないんだけど何なの。あー、はい、というわけで今回の動画がちょっとでも楽しかったり参考になっているって方は、ぜひグッドボタンとチャンネル登録のほどよろしくお願いしますそれではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。はい、おしまいでーす。